こんにちは、ジノンです。今日はね、これから日本に住もうとしたら、絶対スキンケア、化粧品とか、そういうのが使い切れて、また買わなきゃいけないのに、日本で買ったら、やっぱり少し高いから、用意してたスキンケアとか化粧品を紹介するのもありかなって思って撮っています。韓国の男性は日本でも有名だと思うけど、結構メイクもしてるし、グルーミンっていうか、毛とかも管理、眉毛とか、髭もレイジャーもするし、もちろん、こっちの毛とかも全部片付ける人も多いし、美意識が高いって表現するけど、モテるためにできることは全部使うって感じ。うん。それで結構興味があります、僕も。韓国にいるから、オリーブヨングとか買ったやつを一個ずつ紹介しようとしてます。まず基本的なことから始めてみようかな。これね。これ、ビーフレインのモゴンピジビウムトノ。モゴン、毛穴、ピジ。ピジって日本語でなんだろう。油ビウム。なくすトノなんですけど、結構いいよ、これ。ペプタイドっていう成分と LHA っていう成分が入っていて、肌の皮っていうか、そういうことを少し片付けれる効能セットです。意外と安いから、めっちゃおすすめします。これは。次はこれ。Thank you Farmer Pito Relief Pica Boosting Toner っていうやつなんですけど、これはなんか肌荒れとか花粉とかなんかメイクめっちゃ強くした後とか肌を少し落ち着くようにしてるトーナーです。トーナーの機能とかこうやって基本的なスキンケアの専門家ではないんですけど、ある程度研究はしてて一般よりは上ぐらいかな。専門家よりは下なんですけど、でもこれが実際使ってみたら良かったってことになります。あと肌の質によっても全然変わるし、僕の場合は乾燥なんだけど油は出る。水分が足りない肌。水分が足りない油系って感じかな。そうです。トノはこれで終わりだかな。そうだね。トノはこれしかない。はい。次。美容液です。韓国ではエンプルとセラムって言うけど、日本では美容液って言いますね。これはさっき言ってたトーナーで肌の質を片付けた後に目標してる機能を入れるって感じです。まず、最初はこれ。見えるんでしょう。コス RX のザ・ナイアシナマイド15っていうやつで。ナイアシナマイドは多分有名な成分だと思います。よくわかんないんですけど、僕は。なんかニキビにも結構効果があるし、なんだっけ油を調節してくれて、なんか大きくもならないし、少なくもならないように調節してくれる成分だと思います。調べてみてください。ナイアシナマイドっていうたくさんの美容液の中で、これが一番いっぱい入っててよかった気がします。あと、これですね。これは The Ordinary レチノール 0.2% 入ってるやつなんですけど、シワとかニキビとか毛穴に効果がある成分です。0.2% なのが大事で、0.5% もあるし 1% もあるんですけど、強い。それは 0.2 プロで全然足りるからこれにしなさい。はい。そうだ。レティノールは夜だけですよ。あと朝になったら日焼け止めめっちゃ塗った方がいいですよ。もしそれしなかったらニキビが終わった後に黒くなるやつ、それが長く続けますから危ない。あと美容液がこれ。でもこれは適当に使うやつなんで、これは体に使ってます。ヒアルロニックエッセンスっていうローベクティンっていう会社から出たやつなんですけど、化粧水みたいな感覚で体に塗るにはいいって感じです。これは日本のやつですね。日本で持ってきたやつなんですけど、これ PDRN って結構有名なやつで、アイオペっていう会社から出た PDRN カフェイングロウブースティングショット。これはコラゲンを作ってくれたり、肌がもっと強くなってシワとかもなくすにいいし、少し白くなる、トーンが良くなるって感じかな。よし、これが
多分一番おすすめするんですけど、日本ではトリデンっていう会社のヒアルロン酸美容液が結構流行ってると思います。でも僕はこっちの方がもっと好き。似てますよ。似てるし、あんま変わらないんですけど、こっちの方がもっと液って感じ、なんか質が水って感じ。でも逆にこっちの方がもっと中の乾燥が良くなるって感じがあります。あと続く、落ちない、その水分が一回入ったら落ちない、もっとトリドンより長い間に落ちないからいいって感じですね。はい、トリドンもいいけど、どっちでもいいけど、イベントするやつを買ってください。僕の場合はこれ今1+1のイベントしてて買いました。はい、次はこれ BMCK のクリーンアクエンプルディオリジナルっていうやつなんですけど、昔もいっぱい使ってみたやつなんですけど、実はニキビ用です。多分女性でも男でもニキビにはみんな多分悩んでると思うし、この中にはティトリーとかの成分が入ってて、もちろんこれも肌荒れとかを落ち着くようにいいんですけど、デイリーに使いやすい感じです。あとこれですね、エンプル N のペプタイドシャッエンプル。これは名前からペプタイドシャッだからペプタイドっていう成分がいっぱい入ってるって感じですね。これはシワ、僕さすがに今年が結構いい年なんで、そのシワをそろそろ管理しなきゃいけないんで、結構頑張って塗っています。ペプタイド糸がちゃんと入ってて、中見たら少しグロいんですけど、糸が入ってシワ管理にはいい。これ塗ったらシワがなくなりますじゃなくて増えないんですって感じ。シワを増やしたくない人にはおすすめします。はい、あとは美容液終わった？今僕がおすすめした美容液たちはデイリーに使いやすいし、その日本で使い切れたらリペアとして使うやつで用意したので、考えてくれたら嬉しいと思います。あとさっきみたいなレチノールとかナイアシナマイドとかは本当にこれは使うに少し気をつけた方がいいです。知らんわもう。俺専門家じゃないし。はい、それでは次は